GO! はい、このチャンネルをご覧いただいている方には何度もお伝えしている細い薪、まあ細い薪というか太い枝というかね、これも割らないと乾かないということで、このスライドくさびを使って一本一本割っていきたいと思います。薪割りの効率を上げるためにですね、スライドくさびにこの羽のようなものをね、両側につけたんですが、片方が取れてしまいました。まあやっぱりね、僕の溶接は下手だってことですね。でも使えないことはないので、今日はねこの状態で薪割りをしていこうと思います。細い薪で形が悪いとこういうふうにね立たせることが難しいので、そういう時はもう横にして割ってしまいます。このぐらい細ければね、普通は割らないですよね。そのまま燃やしたいところなんですが、このままだと乾燥に時間がかかるんで、手間を惜しまず半分に割ります。割れば乾くのはすごく早いんで、薪棚を使う期間も短くなるんでね。こんな風にね、節があると半分に割れないこともあるんですが、割れ目が入ってればね、十分だと思います。順調に薪割りを続けていたんですが、よく見るとね、こんな風になってしまっていました。取れずに残っていたもう片方の羽がグダグダです。くさびを叩くことによって上の方が潰れてきてしまって、羽の部分にもね力がかかってしまったようですね。これはもうね、取ってしまおうと思います。くさび本体の上の方の潰れてめくれ上がってるところもね、これもね切り取りたいと思います。やっと取れましたね。このくさびは鍛造品だと思うんですが、鍛造の鉄って粘り気があるんでしょうね。大ハンマーで叩いてここまでねめくれ上がってくるわけですからね。ディスクグラインダーで切り取るのもなかなか大変です。
残りの部分は砥石を交換して削り取るような格好になりました。あと9。後から取り付けた羽の部分は全部取ってしまいました。これがスライドくさびのオリジナルの形なんですよね。なんかすっきりしましたね。頭の潰れた部分も取り除いたので、これで巻き割りをやってみたいと思います。はい、細い巻きを割る分には何も問題ないですね。まあむしろ後から取り付けた羽の部分はいい効果はそれほどなかったように思います。このまま使っていこうと思います。やっぱり羽がない方がね、引っかかりがないんで割りやすいかもしれませんね。両側の羽を取り付けた時は魔改造とか言ってね、なんとなくね使いやすくなったような気がしてたんですが、取り外してみるとね、やっぱこのままの方が良かったと思います。はい、結構たくさん割りました。一輪車で運んで巻き棚に積みたいと思います。あと9。巻き棚のこの一角は細い巻きだけをね集めています。実はね、この裏側の日陰の部分にも同じようにね、細い薪だけを集めた一角があるんですが、多分この日向の部分はね、1年で間違いなく乾くと思うんですよね。来年の薪ストーブシーズンに両方とも燃やしてみて、乾き具合をね、比較してみたいと思います。それで日陰でも乾いていれば、もう日陰の薪棚はね、細い薪専用にしてしまえばいいかなと
そういうふうにね思っています。こういう細い薪って燃え尽きるのが早いんでね、多分この一角ぐらいは数日で使ってしまうと思うんですが、まあでも1年で乾くと思えばね、薪棚もすぐに開いて次の新しい薪を入れられますからね。それもまあ細い薪の一つのメリットかもしれません。はい、ここで一つお知らせなんですけどもね、実はサブチャンネルを持っていまして、トラベル Q という名前で旅行の動画をアップしています。ヨーロッパのいろんな国に行って旅先でね美味しいものを食べるっていう動画が多いんですけどもね、こちらのチャンネルもねぜひご覧いただきたいと思います。今回の動画いかがだったでしょうか。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントなどお願いしたいと思います。